鶏のモノマネは得意ですよ。オッケー、チキンボイス。オッケーオッケー。モーニングチキンボイス。割と似てないですか？結構鶏の鳴き前得意だと思ってるんですけど。チキンボイス。モーニングチキンボイス。結構自信があるんですけども。ねえ、クオリティ高くてくさ、500点やったアラームにします。アメイジング。Thank you!